地震情報、東海地方で震度2の地震湖西市や浜松市天竜区で震度2津波の心配なし。7日午前10時51分。牧之原市長、市民の声に寄り添った支援を行いたい、などと述べる、静岡、牧之原市。突風被害受け市長、市民の声に寄り添い全力で取り組みたい。罹災証明書の申請受付等を始める、静岡、牧之原市。牧之原市の突風被害から一夜気象庁職員が現地で被害調査始める、静岡、牧之原市。台風15号に伴う突風被害から一夜被災地で住民らによる復旧作業続く、静岡、